いよいよ3日後に迫りました。どんな願い事でも必ず叶う魔法の時刻、2024年3月20日お昼12時6分。この瞬間にですね、14万4000人を集めて、みんなで一斉に願い事を解き放つ霊の祈りというオンラインのイベントを開催します。イエイ。ということで今回は無料です。でまだまだ人数が足りておりません。あなたも周りにシェアして友達も巻き込んでください。どれほどそれがすごいことかというとですね、トップ YouTuber がその日の一番接続数が多いのがだいたい14万っていうことで、まあギリギリ全然無理っていう感じなので、ぜひですねみんなで、無料ですので参加しやすいと思います。参加してください。もう一回ですねルールを確認します。どんな願い事でも叶うんですけども、自己中心的な願いじゃないといけない。これまでと逆ですよね。これまでは世界を平和になれっていう一斉の祈りとかあったんですけども、世界を平和になれっていう祈りをするよって呼びかけると、世界って今全然平和じゃないもんねっていう人たちが集まるっていうことで、今回は完全に自己中心的な願いに限りますと。じゃあどんな願いかっていうとですね、私の彼氏が出世しますように。これは彼氏の問題なので全然あなたの個人的な願いじゃありません。嫌な上司がいなくなりますように、これも上司の問題であって他人なんですよ。あなたの個人的な願いではありません。金持ちになりたいです、これなんか個人的な願いだと思うじゃないですか。でもこれもですね、実は自己中心的な願いじゃないんですよ。なぜなら金持ちというのは誰かと比べた時に初めて達成できる状態なので、やっぱり他人がいるわけですよ。他人と比べてどれほど金持ちかだとか、どれほど貧乏か、じゃあってことで、お金が4億円欲しいって、これもまた違うんですよ。4億円というのはあなたにとって手段でありツールなんですよ。その4億円使って何を買いたいんですか、どういった状態になりたいんですかっていうことを考えてください。4億円ってだけこう漠然とイメージしても、そのイメージ力が僕たち4億円持ってないんでわからないんですよ。それで何をするかっていうことを具体的に考えると、お金はただの道なんですよね。手段ツールであって、これを使ってその先に何か達成したいものがあるはずです。その達成する、例えば豪邸を建てたい、豪邸を建てた時にあなたはどんな状態かっていうのをまずイメージしてほしいんですよね。豪邸を建てた時、その豪邸の中でふわーってくつろいでると思うんですよ。そのくつろいでる状態までをイメージした時に願いっていうのは叶いやすくなります。で、順番があります。今の日本人は、何か夢だとか願い事が少なくなっているそうです。なので、フォームを用意しました。このフォームに入れるだけであなたの願いが適切な自己中心的な願いで叶うようになっております。まず最初にやりたくないことから見つければいいわけですよ。やりたいことは言えない人でもやりたくないことは結構言える。例えば僕だったら今ですね、ここ今大阪で散歩して、もうどこだか分かんないところまで来てるんですけども、歩いて帰るの嫌だなって、このやりたくないことはすぐ浮かぶわけですよ。でその時に魔法の質問があります。じゃあどうしたいのって自分自身に聞けばいいわけです。僕はやりたくないこと、いや歩くのだるいな、寒いな、いろんな人に見られるしなっていう、このやりたくないことを脳がずっと占拠してる間、この脳の中はやりたくないことしかイメージできないわけです。でもじゃあどうしたいのって自分自身に聞けば、タクシーで帰りたいなだとか、またはですね誰かに送ってほしいなっていうのが出てくるわけですよ。今までのこのやりたくないから一気にですね方向性が180度変わったわけです。でこれだけでも大きな前進なんですけども、その今じゃあ何をしたいのっていうのはまだしたいなんですよ。したいっていうことは手段でしかないわけです。例えばですけども、タクシー以外の方法もあるかもしれません。じゃあ僕はしたいの次にどうなりたいのっていう状態があります。タクシーに乗ってどうなりたいのっていうと、要するに楽したまま家に帰りたいっていう、またはくつろぎたいっていうのがなりたい状態なわけですよ。でなりたい状態に今度は願いを変えるとですね、別にタクシーじゃなくてもいいわけですよね。今すぐここになんかヘリコプターがやってきて僕を連れてってもいいわけですし、今すぐあの職質のおまわりさんが来てなんかこういう押し問答を一緒にしてるうちになぜかパトカーに乗せられて僕のホテルまで連れてくってくれるかもしれないし、結局あの手段にこだわるとその手段にしかフォーカスできないので、それ以外の可能性全部芽を摘んでしまいますよってことなんですよ。だから宝くじに当たりたいっていう願いよくあるんですけども、じゃああなたは宝くじチャンスセンターのファンなんですかと。要するになりたい状態、わかんないけど豪邸に住みたい、ヴィトンのバッグが欲しいとかいろいろあるじゃない。なのにこの宝くじばっかりフォーカスしてたら宝くじ売り場のファンだと思われるわけですよね。
宝くじを買ってお金が欲しいんだっていう人にも言いますけども、あなたは福沢諭吉の似顔絵を集めるファンなのですかって違うって言うと思うんです。なのでこのお金も実は手段であって、あなたをどっかに連れていくツールなんです。でその先に何か買いたいよっていうのがありますよね。で買いたいものも実は手段だとかツールなんです。豪邸に住むことによって、またはヴィトンのバッグを手に入れることによって、ああよかったなって思いたい、誰かに羨ましいって思われる、この感覚でああじわっとしたいっていう、最終的にこのありたい、どうありたいかっていう状態まで持っていけば、僕たちはこのありたいっていう状態はもう経験済みなんですよ。経験済みで気持ちよかったからもう一回ここに行きたいと。でそもそも人間の夢っていうのは、生まれて最初にお母さんの乳首を舐めた時にオキシトシンが出てきますと。脳内でオキシトシンが出るか、ドーパミンが出るか、セロトニンが出るかっていう、たかだかちょぴっと出るこのホルモンを成功報酬として、これを手に入れるために、じゃあ例えば小学生の頃はかけっこで一等賞になってドーパミンをピュッて出す、社会人になったら給料を頑張ってあげてドーパミンをピュッと出す、もっと大人になってこう子供を撫でてオキシトシンをピュッと出す、この脳内で何かちょっとした物質を出すっていうのは変わらないまま、何を使ってそれを出すのかっていうのがどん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 大きくなって膨らんで多岐にわたってるわけです。で、そのそれぞれはもちろんそれぞれで素晴らしいのでいいんですけども、最終目標、どうありたいかっていうところに意識をフォーカスすればですね、そのどれを使っても本来いいわけです。むしろさっき言ったんですけど、ここに急にヘリコプターが来て僕のホテルまで連れてってくれた方が僕いいわけですよ。またはもう UFO が来て UFO に乗ってそのまま行った方が早いわけですよ。だからなんかタクシーに乗りたいっていうのは手段であって、どうなりたいの状態ですぎで、最終的にどうありたいかで、ありたいは経験済みなんです。なので目を閉じて、今例えばもうオキシトシン出したいんだったらすぐここを撫でるだけで出るわけです。ちょっとこんな話はとにかく難しいので他の動画で説明しています。そちらをご覧ください。こうやってですね、適切な願い方をすれば、必ず自己中心的な願いであればどんな願いでも叶うっていう魔法の時刻を教えてもらいました。その瞬間にですね、日本の中心地点0ポイントから純正率にチューニングした、しかもシューマン共振といってですね、まあ、僕たちの脳が今まで一番慣れ親しんだ周波数にピアノを合わせて純正率でお送りしますので、その音をみんなで一斉に聞きながら、一斉に集合値または集合意識の状態になって、それぞれが自分の願い事に集中できるという状態を作ろうと思っています。でもう一回だけおさらいしますね。申し込みフォームを作りました。でその申し込みフォームに従って入れていけばですね、やりたくないからもうスタートしようと思って、やりたくないことを入れてください。であなたはやりたくないことを入れるでしょ。そしたらじゃあどうしたいのって自分に聞いてください。じゃあどうしたいっていうこの方法手段が出てくるでしょ。でその次にじゃあそれをそのお金だとかその手段を使ってどうなりたいのって言ったら、こう社長になりたいとか状態が出てくるでしょ。でどうなりたいのって言った後に、じゃあどうありたいの、あ自分は社長になった時にこういう風な気持ちできっと気持ちいいだろう、こういう風に笑ってるだろうっていう、このありたい、これまでに経験したことがあるあなたの脳内で脳内麻薬を出す、たかだか本当にちょぴって出す、ここにフォーカスしていけば、間の手段は本当に任せた方がいいんですよ。あなたが絶対タクシーに乗りたいと、俺何回もタクシーって言ってるけども、そんな乗りたくなくなってきてるしね、今。どうにか頼むから UFO で僕をホテルまで連れてってくれって思いますけども、僕なんてね、今日散歩していて、あまりにもお金が好きすぎて、大阪にある造幣局ってところに入ってったんですよ、散歩中にね。なんか多分お金作ってる場所だろうっつってから、一番好きなもの作ってる場所だから行こうと思って、ケーキ好きな少年がケーキ屋さんにケーキ工場に行くつもりで行ったらですね、造幣局っていうのはなんとコインを作ってる場所でございました。1万円札だとか紙幣じゃなくて500円なわけですよ。なんて小金持ちな思想なんだと僕は。できれば日本銀行に行きたかった。この国のコインを作ってるのは日本国だけど、なぜか1万円以上作ってるのは日本銀行券っていうことで、おかしな国ですね。まあ世界中どこでもそうなんですけども、そんな話はどうでもいいんですけども、2024年3月20日、14万4000人を集めてですね、みんなで一斉に願い事をするという例の祈り、まだまだですね、多くの人に、世界平和を実現したいっていう願いも本当に素晴らしい願いだと思うんですけども、一人一人の願いが叶っている状態が世界平和であり、しかもあなたが動かすことができるのはあなただけなんですよ。あなた以外、あなたの彼氏が出世する、あなたの嫌な上司がいなくなる、そこら辺はもうあなたに関係がない話ですので、あなたが自分自身がものすごく幸せな状態、しかも
自己中心的、さっき言った通り金持ちになりたいですら自己中心的じゃないんですよ。それは誰かをずっとフォーカスして誰かと比べてなので、本当に自分自身がやりたいことを見つけた時に、自分自身が叶えたい願いをみんなが叶えた状態が世界平和だと思っていますので、そこを突破するためにですね、14万4000人を集めようと思っています。なのでぜひ周りに参加を呼びかけてください。で、他の動画5本ぐらいですね、これ関連の説明の動画がありますので、ちょっとお時間作ってもらってそれもご覧ください。とにかく、来週のもう水曜日です、水曜日のですね、午前11時から午後1時まではリラックスできる場所に行ってですね、あなたが誘い合わせた人と、要するにあなたのことを知っている人と一緒に参加することでっていう話を他の動画でしてますので、その方がですね、よりそのソースからですね、あなたの周りの関係がある周波数を引き出せるっていう、まあちょっとそこら辺難しいので他の動画で説明してますので、これをご覧ください。はい、ということですね、僕は今日これからですね、多分 UFO に乗って、ホテルまで帰りますので、あなたも、本当に自己中心的でいいです。あなたがやりたいことを叶えてくれないような神様だったら、神様って呼ばないでいいです。もっともっと自己中心的に、ただ自己中心的という捉え方が今みんな違うので、金持ちになりたいすら自己中心的じゃなくて、誰かとの比較の間で発生している願いだと気づいてください。もっともっと私にしかできないこと、もっともっと私にしかやれないこといっぱいありますよ。マスメディアに洗脳されて豪邸に住むっていうのが本当にあなたにやりたいことじゃないんですよ。あれは確立化された、これこそが幸せの形っていうメディアが作ったマイホーム、パパがいてママがいて、笑顔があって全自動洗濯機があってっていう、それはマスが作ったですね、あの一つのひな型であって、もっともっとあなたが本当にやりたかったことにフォーカスしていけば、多分日本中みんながそれぞれ好きなことをやって誰ともバッティングしないと思います。多分って言いましたけど、多分じゃないです。僕たちはバラバラの場所で生まれてきたんだから、それぞれが本当にやりたいことやったらバラバラなはずなわけなんですよ。みんなで一斉に椅子取りゲームをしていると考えてください。僕がいやいや座っている職業があったら、本当はミュージシャンになりたいのにサラリーマンを続けていたら、ひょっとするとこの椅子に座りたい、要するにサラリーマンになりたいんだけども、いやいや、まあ美容師をやってるのか分かんないけども、その人がこの椅子に座れるチャンスがあります。なのでみんなで一斉に14万4000人で本当にやりたかったこと、他人と比べるわけでもなし、マスメディアに洗脳された夢を追うでもなし、自分が本当にやりたいことをとっても自己中心的でいいので、そこにフォーカスして、それぞれがそれぞれの場所に戻っていく、その状態を世界平和と呼ぶと僕は思っています。はい、ということで14万4000人で祈る霊の祈り、あとですね3日4日か、まあ、ありますので、もっともっと僕もですね説明して、あとそう終満共振の説明ができてないので、そこら辺もですね頑張って動画にしようと思ってますので、あなたも周りを誘ってですね、自分の願いをねまずね確認するために、概要欄に、申し込みフォームを貼っておきます。この申し込みフォームから、当日ですねメールアドレスか LINE の方に、お送りしますので、その URL を踏んで、当日イヤホンかスピーカーか分かんないんですけども、リラックスできる場所で一斉に願い事を放つというイベントでございます。なので概要欄もチェックしてください。ここまで見てですね、みっちゃんあの UFO でここから帰るの大変じゃないかって思った人はですね、ぜひいいねボタンを押してください。あとチャンネル登録ね、あの今日初めてこの動画を見る人も本当にいるんですよ。で初めて見る人ね、明日しましまで、こういう髪型ってこう検索しても、もう二度と僕に会えないわけです。ネットの世界は広いので、しましまでって言ったらしま馬しか出てきませんので、まあある意味こうこれもなんかこう馬っぽいこの髪だし、まあ出るかもしれないけども、とにかくチャンネル登録、あとベルマークを押しておけばですね、明日または明後日僕が動画いつ配信できるか分かんないんですけども、その時に続きを見たいなって思っても、検索することができません。なので必ずチャンネル登録をしてください。今見ている人の中でチャンネル登録してない人が半数いるということが統計で分かってるんですよ。多分あなたのことだと思います。ぜひぜひ登録お願いします。またなんか質問とかね、意見、こういう風にした方がもっと盛り上がるんじゃないか、あ意見いいね、どうやったら14万4000人集められるかっていう意見を教えてください。あの例えば福岡支部の支部長を作っていくっていう、この創価学会のやり方の方がいいんじゃないかだとか、あの、まあ、どうしても14万4000人集めた方がいいよっていうことをその人に言われて、でもその14万4000っていうのが敷地になっていて、そこを超えるか超えないかでちょっと違いがあると。
で聖書の中にも14万4千という数は出てくるし、まあ、12×12 ということでいろんなですね約数がその中に入っているわけですよ。とにかく14万4千人僕だったら集められるんじゃないかって言ってくださったわけです。なのでちょっと僕もねそこを責任感を持って今回は無料にして誰でも参加できるようにしたので、ぜひ声かけしやすいですよね。無料だからこれ一緒に参加しようよって言って、その後何か僕がですねこの入った人たちに毎日毎日メールを送るとかそんなこともないわけですから、ぜひですねみんなお誘い合わせの上、14万4千人達成してですねみんなで願いを叶え合いましょうということで、大阪からですね造幣局帰りの佐藤光郎がお送りしました。さようなら。君が転んだって傷ついたって泣いちゃったって構わないけど、君のその傷が暗闇じゃなくて明るい方へ、どうか君を朝に目覚め、誰かのためのチーク塗って、電車に揺られついたオフィスで愛想笑い、君を壊す前と夜がやってきて、でみんなで一斉に14万4千人で本当にやりたかったこと、他人と比べるわけでもなし、マスメディアに洗脳された夢を追うでもなし、自分が本当にやりたいこと、そこにフォーカスしてそれぞれがそれぞれの場所に戻っていく、その状態を世界平和と呼ぶと僕は思っています。